独身男の一人旅 in 大分2024年11月4週目の動画です。簡単な自己紹介をします。年齢は29歳、休みは週休2日で独身一人暮らし、彼女はいません。今回のこの動画はここ最近同じような休日の過ごし方をしていたので、一度リセットするために近場の大分に一人旅に行きました。メインはサウナと温泉で、サブでご当地グルメを食べます。11月22日金曜日、平日ですけど有給で仕事は休みでした。高速バスで大分に向かいます。今回一人旅っていうことなんですけど、個人的には友達がいないっていうのもあるんですけど、一人旅に行くことが多くて、でその一人旅のメリットデメリットみたいなのを挙げると、メリットはまず自分が好きなところに行けるっていうことですね。一つ目、やっぱ誰かと一緒に行ったりすると、やっぱその誰かが行きたくないっていうところにはなかなか行きづらいっていうのがあるんで、やっぱ一人旅だったらそういうところにもう何も気を使わなくていけるっていうのがまず一つ目ですね。で二つ目が待ち時間を気にせずに選べる。よくね、有名なご当地グルメのお店とかやっぱ人気なので並ぶじゃないですか。でそういうところでも待ち時間を気にせずに食べたいところだったら並べるし、そこまでして並びたくないのに食べに行くとかは選べるじゃないですか。そういうところがやっぱいいなって思いますよね。でデメリットはシンプルに寂しいっていう。やっぱ一人なんでね、美味しいもの食べたり綺麗なとこ行ってもその感動を共有できないっていう寂しさはやっぱあるなって思います。あと感じたことをその場で共有できない。これも一緒ですね。で何か起きた時に困る。これはトラブルが起きた時、例えば財布をなくしたりスマホをなくした時に、友達と行ったり恋人と行ったりすれば、友達に貸してもらったりとか、探してもらったりできるけど、そういったのができないから困るっていう。海外とかだと特に困りますよね。英語とか話せないと通じないっていうのがあるんで、日本だとそんなに困らないかな、なんとかなるっしょみたいな感じになりますよねっていうメリットとデメリットがあるなって思っています。他に皆さんが思うメリットデメリットあったら、よかったらコメントで教えてください。で2時間弱でバスに乗って別府に着きました。10時20分別府に着きましたね。バスの中でネットフリックスでアニメとかダウンロードしていってたので、それを見ながら行ったらあっという間に着きましたね。で10時48分歩いて、この別府冷麺一番っていうところの別府冷麺を食べに来ました。結構口コミでは開店前に並ぶって書いてあったんですけど、やっぱり平日だったので2人しか並んでなかったですね。で3番目に入れたので、割とすぐに注文してやつが届いて食べれましたね。別府冷麺って案外聞いたことあったんですけど食べたことなかったので、今回初別府冷麺でした。でこれが別府冷麺一番の別府冷麺です。麺はもうそばっぽいですよね。でキムチ、このキムチがめっちゃ酸っぱかった。でも美味しかったです。でこれが牛のチャーシューみたいな感じのやつですよね。これも普通に美味しかったな。冬だったからやっぱ冷たかったんであれなんですけど、夏とかに食べた方が多分もっと美味しいだろうなって思いましたね。でも冬でも寒くても普通に美味しかったですね。やっぱ人が並ぶだけあるなって思いました。
あと安いですよね。これ1杯で750円なんでかなり安いなって思いました。そりゃみんな並ぶわなっていう。今回初別府冷麺だったのでちょっと他の店との比較ができなかったんですけど、普通に食べに行って損はないなって思いましたね。ただめちゃくちゃ並ぶんで、この後出た後も 3,4 組ぐらい並んでたんで、多分土日だともっと並ぶんじゃないですかね。なので結構早めに行くのか、ちょっと昼間の時間帯ずらしていくのをおすすめしますね。味は本当美味しかったですね。近場にあったら夏はめっちゃ行きたいなって思いました。はい。でその後別府駅に行って、そこからバスで別府温泉保養ランド泥湯に向かいます。泥湯が有名な温泉ですね。正直行かなくてもいいかなって思ったんですけど、やっぱり時間がかなりあったので、どうせなら行くかっていうことで、ついでみたいな感じで行きましたね。はい。で、別府温泉保養ランド泥湯の個人的な感想を言うと、今後行きたいとは思わないなって思いましたね。正直めちゃくちゃいいかって言われたらそうでもないっていうのが正直な感想です。人によるんじゃないですかね。評価はかなり高かったので、珍しいっちゃ珍しいんで、一度は行って損はないんじゃないかなって思いました。で2つ目が露天風呂だから虫とかは仕方ないって書いてるんですけど、口コミで結構なんか手入れされてないとか汚いとかあったんですけど、虫とかめっちゃいましたね。確かに。なんでそういうのが苦手な人はあまりおすすめしませんね。潔癖症の人とかで、3つ目が口コミ通りワニがいた、女性はいなかったって書いてるんですけど、口コミでは女性の方が書いてると思うんですけど、混浴露天風呂なんで、男性からでも女性のところが見えるんですよね。なんでそういう女性を目的で待ってる男性がいるっていうのが書いてあったんで、本当にいるのかなっていうのをちょっと疑心暗鬼しながら行ったんですけど、本当にいたっていう、それをワニって言うんですけど、ワニはいましたね。で、女性はいませんでした。平日だったからかもしれないんですけど、多分土日だったらカップルとかで行く人がいるんじゃないかな。わかんないですけど、やっぱりそういう見るのを目的で男性がいるっていうのは多分いるだなって思いましたね。で、4つ目に硫黄の匂いがすごいって書いてるんですけど、多分これはこの泥湯の方だったと思うんですけど、結構上がった後も硫黄の匂いがすごくて、特に次の日とかもまだ体からね、硫黄の匂いがするなっていう感じはしたので、やっぱ結構この匂いはすごかったなっていう感じはしましたね。で5つ目に1500円は高いって書いてるんですけど、2つ目行ったのが700円だったんで、1つ目が1500円で、しかも滞在時間が15分ぐらいだったので、確かに1500円は高いなって思いましたね。口コミでも1500円は高いみたいな書いてたんですけど、確かに高いなって思いましたね。正直な感想です。はい。で、その後バスに乗って10分程度だったかな、離れたところにこの湯山の里温泉っていうのがあったんで、メインはこっちを目的でここまで来たんですけど、こっちがもうめちゃくちゃ良かったですね。で、個人的な感想を言うと、まず1つ目、
別府温泉保養ランドよりこっちが100倍良いっていう、時間の問題でどっちか選ばないといけないってなったら、絶対もうこっちの湯山の里温泉を行くのをお勧めします。で、2つ目、7つの湯もある。で、ちなみにどういう湯もありました。でもそんなになんか大きい感じじゃないんで、やっぱ泥湯、さっきの保養ランドほど大きいところじゃないんですけど、一応泥湯も体験できるよっていうのもあります。で、他にも蒸し湯とか滝湯とか足湯とか、すごいこんな感じで説明してくれるんで、7つもあるんですよね。すごいこの管理してるね、おじいちゃんおばあちゃんもすごいいい人でしたね。で、特に一番良かったのはなんか滝を見る温泉みたいなのがあったんですけど、それはめちゃくちゃ良かったですね。あと蒸し湯、サウナみたいな感じのやつも、この2つは個人的にめちゃくちゃ良かったなって思いましたね。で、3つ目に人がいなかったから良かったかもって書いてるんですけど、自分が行った時も貸し切り状態だったんですよね。誰もいなくて、なのでなんか全然周りの目を気にせず、すごいいい気持ちで入れたんで、すごい良かったです。ただあれがめちゃくちゃ人が多かったらちょっと嫌かもなって個人的には思いましたね。っていうのも、なんか温泉自体もすごい狭いんで、一つ一つが狭いんで、結構人がいたらあれなんかゆったりできないなって思いましたね。あと入る時がなんか紙パンツ、男性は紙パンツを履いて、女性もなんか紙パンツと、あとなんか、マッサージを受けるとき、オイルマッサージを受けるときの格好になるんですよね。あれで入んないといけない。水着持っていったら水着で入れるのかな、ちょっとわかんないんですけど、でも入れるのかな、多分。だからね、ちょっと気にする人もいるじゃないですかっていうのを考えると、ちょっと人が多すぎるときついかもなって思いましたね。こんな感じでちょっと誰もいなかったのでちょっとだけ撮影してたんですけど、多分本来はダメだと思います。こんな感じで自然の中に露天風呂があって、それを天然温泉に入りながらゆったりできるので、人がいなかったからなんか結構ゆったりできましたね。めちゃくちゃ良かったです。で4つ目が、これはデメリットなんですけど、ちょっと貴重品が心配っていうのがありましたね。やっぱりなんか更衣室みたいなとこはあるんですけど、なんかロッカーとかみたいなのがないんで、その場に放置みたいな感じになるんで、それがちょっとなのでスマホとかはバッグをなんかバッグみたいなのを渡されるんで、それに入れて貴重品は管理するみたいな感じになってましたね。でも駐車場はあるんで、もし車で行く人は車の中に置いておけば大丈夫なのかなって思いましたね。はい。以上、湯山の里温泉の感想でした。ここは本当におすすめですね。なんかちょこちょこって別府温泉あるんですけど、ここはもういろいろなんか複数の温泉を一気に味わえるんで、もし時間がないよとか、時間がなくていろんな温泉を楽しみたいとかいう人はなんか結構おすすめかもしれないですね、個人的には。
はい。でその後湯山の里温泉から歩いてこの岡本屋売店まで来ました。歩いて20分程度だったかな。でもお風呂入った後だったんで、なんか別に気分転換ですごい気持ちのいいウォーキングができましたね。でここはこのプリンが有名だったので、このプリンを食べながらちょっと外で景色を見ながら食べてましたね。1個440円だったんですけど、ぶっちゃけ高いなって思ったんですけど、かなり濃厚で、やっぱ市販で売ってるプリンとは別格ですね。完全に別格なんで食べる価値はかなりあるかなって思います。なので温泉入った後にここでプリンを食べるのがいいかなって思いますね。かなり美味しかったです。はい。でその後鉄輪までバスで移動して、そこから歩いてレストラン東洋軒に向かいました。温泉2つ入ったんで、結構鉄輪あたりはいろんな温泉があったんですけど、さすがにもういいかなって思ったんで、温泉には行かずにもう歩いてこの東洋軒まで向かいましたね。結構遠かったですけど、下り坂だったんでそんなにきつくなくて、案外簡単に東洋軒まで歩いていけましたね。はい。で4時半に東洋軒に着いたんですけど、5時開店だったので30分近く早く着いて、誰も待っていませんでした。なんか口コミだとすごい待ち時間が長くて 1,2 時間ぐらい待ってやっと入れるみたいなのが書いてあったんで、結構早めに行ったんですけど、やっぱ平日の夕方だったんで、しかも金曜日だったのでさすがに誰もいなかったですね。なので1番で入れました。はい。で5時4分開店と同時に入って、今回ハイボールとあと鶏天と麻婆豆腐の定食セットを注文しました。やっぱ大分といえばこの鶏天が有名なんですけど、自分の記憶の中では鶏天を食べるのは、大分の鶏天を始めるのは初めてでしたね。なのでどんなものかと思って食べたんですけど、めちゃくちゃ美味しかったですね。これが一番有名な鶏天、レストラン東洋軒の鶏天がなんか一番有名らしいんで食べてみたんですけど、他の店の鶏天を食べたことがなかったので、なんかどんなものかって思ったんですけど、でも後から思うとなんかすごい衣がサクサクしてて、あとタレも美味しくて、確かに並ぶ価値はあるなって思いましたね。多分ですけど、結構開店と同時にいろんなお客さんが入っていて、出る頃には並ぶまではいかなかったですけど、やっぱさすがに人気なんだなって思いましたね。土日はもうすごい並ぶみたいなのでね、早めに行くか遅めに行くかで、もし行く人は行ってみてはいかがでしょうか。はい。でその後別府駅まで歩いて行って、別府駅から電車に乗って大分駅まで行って、大分駅近くのネカフェに今回泊まるところネカフェに泊まるので、そこに行って、酒飲みながらひたすら漫画を読んでましたね、寝るまで。
やっぱ一人旅なんで、いいホテルとかに泊まってもよかったんですけど、ぶっちゃけ自分的には泊まるところは別にネカフェでもいいなって思ってるんで、もし誰か彼女とかと行くならいいホテルとかに泊まりたいんですけど、一人なんでね、なんかいいホテルに泊まってると単純に虚しくなるだけなんで、であればなんか普通にカフェで泊まって漫画読みながら酒飲みながら寝るまでひたすら時間を潰すみたいなのが結構個人的にはベストな夜の過ごし方ですね。一人旅はぜひ参考にしてみてください。大分なんで、東京だとネカフェに泊まったら確か4000円5000円ぐらい、5000円もしないか、9時間で4000円ぐらいだったかな、だったんですけど、なんか大分だったら今回12時間で3300円で、今回ポイントを使って3000円でしたね。3000円12時間ってめっちゃ安いなと思って、いやーすごいコスパ良かったですね。しかもめちゃくちゃこの個室も綺麗だったんで、なんか別に泊まるとこどうでもいいよっていう人には本当ここをおすすめしたいですね。本当特に一人旅とかだったらなんかマジで満喫ネカフェとかね、めちゃくちゃいいなって思いますよね。はい。で23日土曜日、満喫が12時間だったんで、そのギリギリまで満喫に行って漫画読んでたりして、でその後8時ですかね、で大分駅のスタバで次のお店が開店するまで時間潰してましたね。いや、やっぱ朝は寒いですよね。でもなんかめちゃくちゃ寒いかって言われたらそうでもないんで、やっぱこの11月ぐらいに旅行行くのがやっぱいいですよね。12月とか行くともう寒すぎてなんか外に出たくないってなっちゃうんで、ちょうどいい気温でしたよね。スタバで時間潰してました。はい。で11時3分、琉球丼を食べに夜市っていうお店に行きました。琉球丼はこれも大分のご当地グルメで、ブリやサバ、アジといった鮮魚を醤油や生姜などの入った漬けに浸す。それらをしそや白ごまなど一緒にご飯にのせたものを琉球丼というらしいです。琉球丼も初めて食べたんですけど、要は海鮮丼みたいな感じですよね。でも美味しかったですね。やっぱ開店直後に行ったんで、多分味も本当朝一取れた新鮮なものだったと思います。食べた感じだと聞いてないんで分かんないんですけど、新鮮なものですごい美味しかったですね。ここの琉球丼はかなり有名って書いてあったんで行ってみたんですけど、やっぱ美味しくて、でも人はそんなに並んでなかったんですよね。並んでなかったんですけど、なんかめちゃくちゃ美味しかったです。これも他のお店の琉球丼を食べたことがないんで、比較して何とも言えないんですけど、めちゃくちゃ美味しかったですね。ぜひ琉球丼を食べる場合はこの夜市に行ってみてください。でその後この夜市の近くにこの大分美術館があったので、この大分美術館でちょうどダリ展、サルバドール・ダリのダリ展っていうのがあってたんで、そこに行きましたね。結構自分美術館とか行くの好きなんで、こういうところに旅の途中で時間があれば行くようにしてますね。すごい
良かったですね。足りてなんとも言えない、なんかすごい具体的な感想を言えないですけど良かったです。はい。でその後、今回の旅のメインですよね、シティスパ天空に来ました。大分駅のもうほんとすぐ近くにあるサウナと温泉で、あと岩盤浴もあって、その岩盤浴と温泉のプランで2500円だったかな、そのぐらいの値段で入ってましたね。いやーすごい良かったですね。特にサウナはめちゃくちゃ良かったです。外気浴がもう最高でした。やっぱ屋上にあって露天でもう風がビンビンでめちゃくちゃ整いましたね。1ヶ月ぶりのサウナでサウナ上がった後、この食堂で景色見ながら酒とつまみを食べて飲んでましたね。もうこの時間がもうほんと最高ですよね。いやぜひ皆さんも来てみてください。もう最高です。もうほんと露天風呂とかもめちゃくちゃ良かったですね。景色がもう最高すぎる。何階だった？ 20 階の屋上なんで、もう結構ビューがもうすごい、本当にすごい。福岡もあんな感じにできないですかね。なんか今新しいビルが建ってるんで、なんか屋上とかにああいう温泉施設あればもう最高だなって思ったんですけど、できないのかな、どうなんだろう。ああいうのあったらめちゃくちゃいいなって思いましたね。ちょうど食べてる時にこの根っこだけ虹があるのを見ました。なんか動画だとあんま綺麗に見えないな。こういう感じでいい景色を見ながらご飯を食べてましたね。でこちらが唐揚げ、大分といえば唐揚げも有名ですよね。でこちらが鶏天。なんかこの鶏天を食べたらやっぱ昨日食べた東洋軒の鶏天は美味しかったなって思いましたね。はい。でその後ちょっと帰りのバスまで時間があったので、駅の丸亀製麺でこの大分限定の鶏天つけ汁っていうのを食べてました。いや丸亀製麺久々に食べたなって思いましたね。でこの鶏天つけ汁も普通に美味しかったですね。丸亀製麺ってやっぱ美味しいですよね。福岡ってあんまり見かけないんで、市内だとウエストがうどんね、チェーン店だとウエストが多いんで、丸亀製麺のうどん美味しいですよね。東京行った時結構食べてたんだけどな。でもここの鶏天も食べてもやっぱり東洋軒の鶏天が美味しかったので、やっぱ東洋軒の鶏天は美味しいんだなって思いましたね。はい。で8時17分高速バスで福岡に帰ります。以上ちょっと特別な休日でした。いかがでしたでしょうか。最後までご視聴ありがとうございました。リアルな休日、リアルな生活費も定期投稿しているので、よかったら見てください。高評価、チャンネル登録、コメントもよろしくお願いします。最後までご視聴ありがとうございました。